おお。これ Google Galaxy って言うんだよ。何それ Google Galaxy って。これあ、それすごい掃除機の煙？こっちね、煙ついてるかな。動かないでそれ。なんで？だって見たいよ。どれどれ。あ、ちょ。アルミ足りっかな。アルミホイルでちょっとあ、なくなっちゃった。なくなった。ちょうど足りない。買ってくるか。よし。いただきます。一番細いやつだから、まあ火は通ってると思うんだけど。ほかほか。しっとりだな。
全然火取ってねえな。すっかり暗くなっちゃった。よいしょ。どれどれ。お、柔らかい柔らかい。いいんじゃない？焼き芋できたかな？今度こそ。あ、柔らかい。全然違うわ。熱いね。おお、いいじゃん。あっちゃ。焼けた。ちょっと待って。いいんじゃないの？あ、うまい。とろとろ。あっちいでも。ちょっと待って、今冷ますから。ちょっとずつだけちびっとかじって。どうですか？おいしい？よかった。父だ。お、すごい。帽子取れるみたいな感じで皮が取れた。あっち。ちょっと熱いよ。本当に。大きくいかない方がいいんじゃない？どうですか？熱い？あったかい。すごいなんかとろっとろよ。皮ごといった。